はい、どうも。待ちに待ったキークロン Q1 が届き、テンションが上がりっぱなしの荒さむじです。さて今回は、キークロン Q1 の開封から全体的な外観等々、ファーストインプレッション的な形でご紹介していきたいと思います。ファーストインプレッションといっても、しっかりこちらの動画の原稿書きや動画編集の際に使っておりますので、それを踏まえた上での感想や考察もお話ししたいと思います。まずは開封の前に、Q1 の説明と今回私が購入したモデルの説明をしていきます。こちらキークロンのホームページ内の Q1 のページになります。Q1 は有線キーボードでレイアウトは 75% でペンキーレスのキーボードとなります。75% キーボードということは K2 と同じということになりますが、微妙にキーの配置が違いますので、こちらは開封とともに説明していきたいと思います。また今回 QMK カスタムメカニカルキーボードということで QMK 対応となりますので、リアというアプリケーションを PC にインストールすることでキーマップの変更が可能となります。キーマップの変更は求めていた方もいるかと思いますので、ここも今回注目ポイントとなります。あとこちらを見ていただければわかると思いますが、モリモリのハンバーガーのようにがっつりパーツが重なっているんです。後で体重測定もしますが、このおかげで今まで体感したことがないようなキーボードの重さになっておりますので、がっつり自宅利用用途でと考えていただければと思います。その代わりタイピングをしていても全くずれなく安定感しかないので、メリットももちろんあります。さてそれでは私が購入したモデルはこちらになります。タイプはフーリーアセンブルド、カラーがネイビーブルー、スイッチーズがゲートロンファントムブルーとなります。セールプライスで169ドルとなっております。ベアボンモデルは149ドルとなっております。フーリーアセンブルドは完成品となっており、とりあえずこちらを購入すれば届いてすぐに使えます。内容物はこちらの通りとなります。ベアボーンはその名の通り未完成品で、キーキャップとスイッチが入っていないものとなりますので、別途自分で選んで購入する必要があります。内容物はこちらの通りとなっております。キーキャップは今回 Q1 の発売に合わせて新しく発売になったものも多いので、こちらから選んで購入するのもありだと思います。またスイッチも今回 Q1 に実装されたゲートロンファントムのものも発売されました。私は今回フーリーアセンブルドで全部入りのものを購入しましたが、合わせてキーキャップも購入しましたので、こちらは別の動画で紹介したいと思います。実は私完成品ばかりこれまで購入しており、キーキャップやスイッチの交換をしたことがないので、これを機に挑戦してみようと思います。せっかくなのでスイッチも購入すればよかったと少し後悔しておりますが、少しずつ挑戦していこうと思います。それでは開封していきましょう。ブラックの箱はいつも通りですが、今までで一番箱が厚くてめちゃずっしり重いです。内容物はこちらになります。本体、アビエーターケーブル、受けのアダプター、キーキャップ、足のシールとかネジとか説明書になります。アビエーターケーブルはコイルが巻いてあって、先は USB Type-C になっております。受けのアダプターは USB Type-A のコネクタがついておりますが、外すと USB Type-C となっております。キーキャップはこんな感じで、説明書もこんな感じです。本体を見ていきましょう。最初の感想としてはずっしり重いです。それではまずは体重測定からいきましょう。大好きな K2 のアルミとプラのモデルと比較していきます。Q11627g、 K2 アルミ 794g、 K2 プラ 651g。 クソ重いことがわかりますね。まあこちらがっつり自宅や仕事場で使うことを想定していて、持ち運びなんて考えないようなモデルだと思うので、どんとこいって感じですね。私としては重いことはそんなにデメリットには感じておらず、打鍵強めの私にとっては安定感と打鍵感がマジでいいので、今この動画の原稿を書きながら感動しております。ブレないブレない、マジでブレない。この感覚は今までのキークロンキーボードともまた違う感覚でテンションが上がります。さてそれでは外観を見ていきましょう。フレームはがっつりアルミで美しすぎます。デザインは本当にスマートで、重さが見た目からは想像できないような感覚に陥ります。 ABS のキーキャップはどちらかというと K2 よりも C1 付属のキーキャップに近いような印象です。 K2 のスコスコした感じとはまた違って少しだけ厚みがあるというか、そんな感じがします。キー配列というか配置が少し K2 とは違い、矢印の部分が独立していたり、一番右の列のページアップダウンの列や一番上の列も独立しております。おそらくこのレイアウトは Q1 が初になります。さてフレーム部分を見ていくと、前面側に Windows と Mac の切り替えスイッチと USB Type-C ポートがあります。底側は滑り止めがついており、ネジは金色ですね。Q1 は角度調整ができないので、
ここは人によっては打ちやすさが変わる部分かもしれませんね。私は K2 のパームレストを置いてこの原稿書きのためにタイピングをしておりますが、ぶっちゃけめちゃくちゃ打ちやすいです。おそらく今までのキークロンキーボードの中で一発目からこんなに打ちやすいのは Q1 がダントツかもしれません。話は戻りまして、アルミが最高って感じの筐体ですよね。裏面も美しい。横から見るとこんな感じで厚さは割とあり、傾斜もついております。前面部分はこんな感じです。さて大きさを見ていきましょう。横幅は33センチないぐらいですね。縦は14.5センチほど。横はだいたいこんな感じです。さてアルミバディの K2 と比べてみましょう。横幅は1センチほどありますね。縦は2センチほど。厚さはだいたいこんな感じです。足が高くできる分 K2 の方が傾斜をつけることができます。どちらかというと Q1 の傾斜は C1 に近い印象です。それでは付属のアビエーターケーブルと本体をつないでいきましょう。まずはアビエーターと受けのアダプター側を接続していきます。接続するとこんな感じになります。さて本体と接続するとこんな感じです。個人的にはコイルとアビエーターがもっと近い方が好みですね。せっかくのアビエーターがデスクの奥の方になってしまうので、このようにコイルとアビエーターが近い方がかっこいいんですよね。ぶっちゃけケーブルの作り、特にコイルの巻きは付属品って感じの作りになっております。もう少し高くてもいいので、ここはしっかり作ってほしかったです。私が持っている他のケーブルと比べるとこんな感じです。他のケーブルはカスタムオーダーのものなので本当に作りが良くて、コイルの巻きも美しいんですよね。唯一ここだけ私としては惜しいポイントだと感じております。本体がめちゃくちゃいいだけにここが目についちゃうんですよね。それでも169ドルという値段でアビエーター付きのケーブルが付属するっていうだけでもコスパ的に考えればめちゃくちゃいいとは思います。ぶっちゃけケーブルだけ購入するにしても安くても 4,5,000 円以上はしちゃうことがほとんどなので、そう考えると付属してくれただけでもありがたいですね。まあこういうキーボードを購入する方ってケーブルも自分なりに選んで購入する方も多いと思うので、そこもまた楽しみではありますよね。私は改めて Q1 用に合わせてケーブルも追加で購入しようと思っております。あとカスタムケーブル紹介スルスル詐欺もしておりましたので、今度絶対に紹介させていただきたいと思います。絶対に紹介します。コメントでフォローいただけるとやる気が出ます。それでは最後はいつものキークロンのキーボード紹介でおなじみの LED の光り方と打鍵音を見ていきましょう。今回 LED についてはこのように手前側に光源がついているので、タイピングしている方に見やすい位置となっております。気分によって光ってるのを見るとテンションが上がりますからね。さてそれでは見ていきましょう。右下の FN プラス左上の Q キーで切り替えていきます。いかがでしたでしょうか。確かに K2 等と比べるとかなり光源が入ってくる気がします。さりげなく光るというよりはしっかり光ってるイメージです。さて次は打鍵音を聞いていきましょう。今回は初の青軸のゲートロンファントムブルーとなります。それではどうぞ。
めちゃくちゃクリッキーな感じですよね。タイピングした感じもクリック感がありつつ適度な反発があって気持ちがいいです。場所によっては金属の鳴りが響く場所がありますね。私はアルミフレームということを考慮して青軸であれば高音域の音が出ることによって金属の鳴りが軽減できると考え、今回はそれも含め物は試しと青軸にしてみたのですが、これがなかなかいい感じです。おそらく赤軸や茶軸だともっと金属の鳴りが顕著に感じられるのではないかと思います。まあ青軸自体がかなりカチャカチャしているので、あとは好みの問題ですね。私の好み的には赤軸と茶軸の方が好みではあるのですが、青軸はやってる感が出てこれまた気分がいいです。会社ではうるさいので使えませんが、自宅用途でしたら OK です。さて今回は待ちに待ったキークロン Q1 の動画となりました。すでに購入した方も今から購入を考えている方もいらっしゃるかと思いますが、参考になりましたら幸いです。ご不明点等あれば高評価とともにコメントをいただければと思います。それではご清聴ありがとうございました。